「
て、しかも3回ともね、全部ご覧いただいた方もいっぱいいらっしゃいまして、本当に心より感謝しております。ありがとうございます。タヒチヌイは大宮駅東口にございます。もちろんね、こちらからも近いので、通うことも可能だと思います。ぜひご興味のある方は体験レッスンどうぞご連絡ください。そちらにチラシがございます。まだね、お手に取ってない方いらっしゃいましたら、ぜひ、お手に取ってご覧になってみてください。本日も最後まで誠にありがとうございました。